こんばんは。キルメサチャンネルのキランジャーです。皆さん、ここがどこだかわかりますか？こちら、本日5月5日試合が行われました栃木関石スタジアムのビジターゲート前です。そうです、今日私は現地に参戦しておりました。そして久しぶりの勝利を見届けることができました。まずは本当に良かった、本当に嬉しいです。さあ、今日は今回の試合はですね、ギラバン北九州、まあ、ちょっと5月になっても勝ちをつかめることができず、そして選手のね、1人、トップチームの1人が新型コロナウイルスに感染してしまい、そして、その後ですね、濃厚接触者も出てしまったということで、ちょっとね、今回はかなり、スタメンを入れ替えざるを得ないという状況でスタートいたしました。そんな中で今日行われた試合、いや本当ね、どうなるかと思いましたけども、さあ、まず今日の試合なんですけれども、まず立ち上がりですね、前半に1点を喫するというところで厳しいスタートとなりました。まあね、本当に前半は、まあ、あの失点のシーンに関しましては、まあファールじゃないかという声も多々ありました。まあ私もね、ちょっと見てファールなんじゃないかなって思うところはありますけれども、まあちょっとね、まあ毎回こういうね失点対してちょっと疑惑のシーンみたいなのはありましたけれども、なんとかその後は踏みとどまって、前半は1失点0対1というスタートになりました。まあそこからね、まあなかなか今シーズンのギラバンツはこう1点を取られた後、そこから追いつくっていうところがね、前節は追いついた安藤団だったんですけれども、まあ、その後も勝ち切りですというようなことがあって、なかなかこう1失点してしまうと、なかなかこうね、巻き返すっていうところはできなかったんですけれども、今日に関しましては後半の14分ですね、高橋亜吾選手フリーキックのチャンスを得て、そこから直接ゴールということで、本当にこの高橋大吾選手のシュート能力、個人技の高さ、そういったものを一気に見せつけることができたんじゃないかなというふうに思います。まあそういうのね、ゴールがありまして同点に追いつきました。そしてそこからやはり、まあ我々サポーターサイド、そして選手の皆さんもこう息を吹き返したような感じでね、かなりこう攻める形にいってたなという感じがあります。そして、後半ですね、その後、私の推しメンでもあります佐藤亮選手、久しぶりに試合に出てくれました。まあ、今日はちょっと得点にね絡むことはできなかったんですけれども、非常に、佐藤亮選手が帰ってきたということで、前線にかなり厚みが増したんじゃないかなというふうにも思います。そしてこの佐藤亮選手と同じタイミングで入ってきました富山選手、まあ、本当に毎回こう泥臭いゴールを見せてくれてる、泥臭くなってもゴールを決めに行くという こう気持ちの入ったゴールをいつも見せてくれるんですけども、今日は何といってもこのロスタイム経過5分ですよ。もう後半いわゆる50分、90分プラス5分の、もう本当にここしかチャンスがないぞっていうところでね、見事ゴールを決めてくれました。本当にもうあの瞬間は、私もね、今シーズン、まあ、今日が、現地初観戦ということだったということもありますけれども、今シーズン一番テンション上がりましたね。最高のゴールでした。さあ、そして今日の試合の勝ちで見事勝ち点3を積み上げまして、勝ち点が11となりました。現在試合直後ということで暫定という形になるかもしれませんけれども、降格圏を、最下位から降格圏を脱出することができました。とにかくやはり今結果が本当に大事なのでね、これは本当に良かったと思います。まあ、これで、まあ、今シーズン2勝目で1勝目が、群馬で挙げましたので、今日は前回は群馬、そして今回は栃木ということでね、北関東全勝ということでね、北関東に今シーズン強いんじゃないかっていう、それを言うともう終わってしまうんですけれども、まあ、北関東できっかけを作ってね、こっから本拠地、まあ、次は三草でね、長崎戦、長崎も監督交代がありました。その中でもうかなりね、もう本当に負けてられないっていうところでありますけれども、なんとか次節はホームで初勝利見せてほしいと思います。さあ、ということでご視聴いただきましてありがとうございました。今日はもう本当に興奮してね、あの言ってる内容が全然違うかもしれないんですけども、本当に、栃木、今日はまあ、ちょっとコロナっていうところもあってですね、まあ、あの来るかどうかかなり迷ったんですけれども、まあ、結果的には行ってよかったなと。本当にあの感染対策もありますので、まあ、ここからね、私もあの祝勝会も、まあ、1人なんですけど、1人祝勝会もせずにまっすぐ家に帰ろうと思いますが、本当に今日は余韻に浸れる1勝だったと思います。さあ、ここからチームを立て直して
一つ一つ順位を上げていきましょう。本日もご視聴ありがとうございました。今日は栃木からギラビザチャンネルのギラビザでした。